令和の虎、その思いを金に変えろ。虎の楽屋トーク。虎の楽屋トーク、特別版です。よろしくお願いします。はい、ヒカルさんで2本連続で撮りました。はい、ヒカルさん、まずちょっと今日の感想というか。いやー、面白かったですね。演者力が高すぎますね。はい、全員やっぱりすごいですね。僕もいろんな YouTuber 撮ってきてたけど、全然 YouTuber よりも面白かったです。本当ですか？はい、嬉しいな。それ、はい、ね、嬉しいです。めっちゃ面白いですね。楽しかったです、マジ。はい、あのご自身が志願社会と、はい、で虎に回った回とありましたけど、はい、どっちがより楽しかったですか？いや、やっぱ僕好き放題言うのが得意なんで。ですよね。志願社の方が正直、はい、普通は好き放題やられるよ、うん、はい、あのポジションで。だからそっちは楽しかったら楽しかったっす。すごすぎるの。はい、はい、まあ、あのこれお蔵入りになるかどうか分かんないですけども、一応宣言されてるのはもう一回来るって言ってますからね。うん、はい、行きたいですね。ね、ぜひもう一回来たいです。はい、彼を説得してください。はい、さあ、林さんから一番に聞いていきましょう。今日の感想いかがですか？やっぱり光さんすごいじゃないですか。はい、俺クラスが来てんだからお前らが考えろよっていうのはいや本当に新しかったし、それついつい考えちゃって1億円持って帰られちゃったらちょっとねやっちゃいましたよね。だけどすごい人だからこそできる技ですよね。僕らは正直、ね、はい、今まで例えば宮迫さんがね、はい、2回出たりとか、はい、じゃあ DJ 社長も2回出たんですよ。はい、みんなお金持ってってるんですよ。はい、なのでそういう有名な方々が出てきた時に虎がみんな出すから忖度やんて、もうつまらんから、うん、今日はあの光さん出てきてでっかい金額言ってきたらなしにしたらおもろいよねみたいな話はしてたのに出ちゃったっていう。はい、え、嬉しいですそれは。どうですか、いらっしゃいましたね。いや、ほんと最初の態度からしたら絶対ありえないですよ。でもなんか終わった後にずっとなんかホストも全国行くみたいなのずっと俺に耳元伝えてきてる。めんどくさいですね。めちゃくちゃその気になってんすよ。まあ俺もなってるよ。アドさん、あ、そうですね、1円って出して、1万円最低額。はい、なんかまあどうせあのだるまになるなと思って、でだるまになった時にやっぱその成功報酬の方がヒカルさんにとってもメリットあるなと思うのと、はい、多分組んでメリットあるところとヒカルさんもやっていかないと多分今日来た意味ないなと思ったんで、逆にヒカルさんから与えてもらえるっていうよりはこちらも何与えられるかなって結構考えながら話を聞いてました。うん、あの最後のセリフはもう仕込んどったんですか？いや、そうなんですよ。ちょっと偉そうですよ。なんか林さん言いたいことありますよね。ねえ、なんかね、そう、僕は一応無条件で光さんが3000万までね、はい、出していい、はい、大人はこっちは歩合制だから、はい、もうそこだけちょっとね、僕の方が光る愛が強いことアピールさせてください。3000万で2500名なんで自分の方が500万多いぞと。いや、でもあの歩合制の方が多分稼げるんで光さんの場合は。はい、なんでこっちはちゃんとあのノーリミットで言ってます。はい、この安藤林との戦いもこれから戦います。はい、小鳥さんいかがですか？あ、そうですね、まあ、今日ありがとうございました。もう YouTube 界のスターなんで、もうこうやって一緒に動画撮影できてるだけでも幸せで、まあ、正直そのお金稼ぐとかってみんなできると思うんですよね。じゃあ誰と一緒に仕事するかみたいなのがすごい大事だと思うんで、ヒカルさんと何かもう何でもいいんで、2000万だろうが1億だろうが何でもいいんで、はい、なんか絡めた方がやっぱ人生に彩り出て楽しいかなと思って、まあ、よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、そんなあの4人のですね、うちのメインの中で1人あのまだ新人なんですよ、この人。はい、はい、あの1人ぐらい女性がいた方がいいかなと思ってね、登場していただきました。セナさん、いかがですか？いや、今日が2回目だったんですけど、はい、2回目がこの回かって感じだったんですけど、いや、でもすごく、やっぱりあの、自分の見せ方と、はい、あの、自分に対するこの自信と信念、はい、これってでも本当に今の若い人たちに足りてないものだなってすごく思ったので、うん、こういう方がたくさん本当さっきも言ったんですけど、日本に増えるといいなって本当に思ったので、私たちもすごい若い人たちを応援するっていう事業やってるので、なんでそこが親和性あるかなと思ったので、何かちょっとお打ち合わせさせていただけたらなと思いました。はい、ありがとうございます。はい、今日あの勉強だと思って、うちのあの2人タレント結婚させたんですけども、はい、ももちゃん。感想どうぞ。主催がおっしゃってたのが、今回の失敗点なんだと思う、やっぱりあの人の気持ちを考えられなかったところだよっていうのがすごく印象的で、逆にお金が動く時って人の気持ちが動いた時なんだなっていうのを見学側としてすごく感じた日でした。ありがとうございます。じゃあひかるちゃん。はい、はい、私も同じ名前でひかるなので、ひかるさんっていうのが、はい、あの飛び交って、だから自分がすごい呼ばれてる気がしてすごい嬉しかったです。髪型も揃えよ。あ、髪型も、はい、半分金髪で揃ってOK いただければ やらせていただければと思います。前回あのみんなであの DJ シャドウの時行った時に髪の毛半分金色にしたんですよ。え、ひかるさんですか？はい、そう、それで行ったんですけど、ニアミスですれ違った、うん、はい、
で頑張ってあのね炎上万博もいたよね、はい、だけど会えなかったね、はい、なるほど、はい、これも全部 DJ 処置の案で、いややったら絶対大丈夫だからって言われて頑張ってきたのに何で言うじゃん、はい、さあ改めて今回ですね、はい、あの志願者の会で、はい、実は過去400人志願者が出てるんですけど、はい、最高金額なんですよ、これ1億円では。いや、そうみたいですね。僕、はい、分からずやってたんで、はい、よく出るんかなと思った。だから、すごい金額だったみたいで、はい、まあ、でも、こっからがスタートだと思うんで、うん、何かでかいことがしたいっていうのは思ってます。うん、やっぱり僕も、規模の大きなことをする方が楽しいので、はい、で実際、皆さん、やっぱこう経営者なのに影響力を持ってるっていう、こう、稀有な存在じゃないですか。そういう方と組めると、より多分バズるのかなっていう。イメージは見えてるんで、今までだったら普通に別に面白くもない社長と素晴らしい優秀なサービスを宣伝してたわけなんですけど、プラスに面白い社長っていうのが乗っかるだけで、やっぱ YouTuber としてやりやすさが全然違うんで、結構これ見えてくる世界も変わってくるんじゃないかなっていうふうに思ったんで、こっから楽しいですね。うん、はい、意外とあれですか、こういう社長って言われる人たちとの YouTube で絡んだ経験はあんまりない。いや少ないですね。僕本当に人脈があんまりないんですよ。はい、僕本当に引きこもりなんで、あんまり人のいる場所に行かないっていう、うん、家さんはいつも、まあ、勝手にこう繋いでくれるだけで、はいはい、実は僕自身はあんまりこう人と繋がらないタイプなんで、はいはい、だからすごい新鮮ですね。はい、あの僕は、ね、いつも司会をやってて、はい、途中であの6人目の虎とかわけのわからないことやって、僕もお金出す場合があるんですよ、はい、今日ずっと我慢してたんですね、はいはい、もうなんかやりすぎだと思って、はい、今日は入江さんの話があるんで、はい、裏側で僕このイエローキャブのためにお願いしますね。それ嫌って言ってましたよ。裏側でうじうじする嫌なんで、大丈夫ですよ。出たぞ、権力。そんな権力が来たぞ、これ。まあでも本当にあのね、あの皆さんにとってあのヒカルさんとのつながりがよりね、あの楽しいことになるように願ってやりますね。はい。本当に、ね、今日上司ありがとうございました。ありがとうございました。どうも。ありがとうございました。仲間とつながれる。トラとつながれる。もちろん主催ともつながれる。令和のドラファンクラブ入会はこちらから。